小林有沙は日本のピアニスト。バイオリニストの小林美希は実妹。静岡県浜松市に生まれ、その後アメリカで生活し、帰国し四歳よりピアノを始める。六歳より、東方学園子供のための音楽教室でソルフェージュを学ぶ。東方女子高等学校音楽科を卒業後、東方学園大学音楽学部に進学した後、ロームミュージックファンデーションより、奨学金を得て、 18歳より、ベルリン芸術大学へ留学。卒業後、ウィーン国立音楽大学ポストグラデュエートコースを経て、2013年活動の拠点を日本に移す。帰国後、CD 制作や銀座王子ホールやヤマハホールなどでのソロリサイタルをはじめ、ニューヨークフィルハーモニック首席奏者や、ウィーンフィルハーモニー管弦楽団のコンサートマスター。 首都イデ率いるカルテットとの室内学の共演、指揮者、山田和樹、瀬山智弘、飯森のりちかの各詞と競争曲を共演した。また、弦楽器奏者や管楽器奏者との共演ピアニストとしても活動している。日本ショパン協会制会員、日本ピアノ教育連盟会員。2018年より昭和音楽大学にて非常勤講師を務めている。オクタビアレコードよりリリース。 レコード芸術史の純徳戦版に選ばれている。ありがとうございます。